よろしくお願いします。もう気が狂った偏在クソ投稿者によるごく普通の方にしむ龍が如く極み通の実況パート6始まるよ。視聴者の皆様、じゃあ服を全部脱げ。嫌とは言わせませんよ。うん、一回きりだからね。チンポ欲しい、チンポ欲しい、チンポ欲しい、気持ちいい。いつもいつもボス、ありがとうございます。アレステーションがあったらいいか。お前、5年前誰に喧嘩を吹っかけたんだ。誰だよ。近江連合直参、合流会2代目会長合田隆二、今から会いに行く近江連合会長合田陣の息子だ。会長の息子。チンコ。バカだった。そうだね、俺はそいつの罠にはまったんだ。罠。ああ、5年前合流会はカムロ町にちょくちょく顔出すようになっていた。狙いは旧道島組か。いや、東城会の幹部だったら誰でもよかったんだ。近江は東城会をつついて関西におびき寄せる腹だった。当時荒れていた俺はまんまと合流会の挑発に乗った。関西に乗り込んだのか。一人でな。バカかめこの野郎。合田隆二ってやつと察しの勝負するために関西へ飛んだ。だがそこで待っていたのは札だった。警察だ。俺は警察だ。銃刀法違反でパクられ臭い飯を5年も食う羽目になった。クソハンバーグでございます。まああんたの10年に比べりゃまだ短い方だがな。そうですね。俺はその合田隆二ってやつに借りがある。それを始末しねえとは登場会背負って立つなんてできねえんだよ。そうか、頑張れや。言っておくが近江連合ってのは半端じゃねえ。裏でどんな話しかけてるかわからねえ。だったら殺せばいいじゃねえかよ。杯の話用心してかかった方がいいぜ。ああ、そこでしこたま酒を飲んでからやり始めたんや。そうだよ、殺すんだよ、頭を割って。蒼天堀ゼロ以来に見ましたね。あれから何が変わってるか楽しみです。ここはおなじみ大阪かな。そうだよ。あれはさだ。あ、そうだな、あれだな。美味しそうね。ここか。どれ。わあ、美味しそう。いや、もう全部食べたのかボス。視聴者の皆様、お前らそろそろ行きたいだろ。行きましょう。変態クソ投稿者タミヤルで。ないです。ない。キリュウさん好きっす。うん、はい、そういうことでしたか。お前んち止めてくんない。いや、断ると言った。え、何？俺セックスしたいって。先輩たちには怒られるし、ゆうべ彼女に振られるし、本当最悪。ホテルの風呂で3人でやりまくりたい。ああ、いいっすか。気をつけてください。気をつけ。ああ、夜10時過ぎに電話で変態的な話をしながらせんずり書こうぜ。というわけで第五さんと一旦別れて蒼天堀を探索したいと思います。夜中晴れへんないっすか。この辺にうまいラーメン屋台だけど夜行きましょうね。あんたがよくても俺がお断りなんだよ。はぁ、やれやれ、蒼天堀にもこういうチンピラがいるみたいで、カムロ町と変わりませんね。知らねえよ。知らないよ。はぁ、どうせ殺して東京を召し回るんだろ。面白いやつだな、気に入った。殺す。お前は最後に殺すと約束したな。あれは嘘だ。死ねえ。警察だ。何度も言いました。お前のことは好きだったんだよ。怖い、やめてください。こういうたちの悪いやつは仇の皆さんへ迷惑かける前にこいっちょ。壊れちゃう。やっぱり壊れてるじゃん。あ、まだ懲りないのか。さっさと殺そうぜ。すいません、許してください。何でもしますから。許してもらえるわけがない。早く私暮らしなきゃ。待てよ、こら。待てよ、こら。うるさいから、ちょっと黙ってろよ。待て、待つんだ、ジュラル精神め。何やらヤクザっぽい人に声をかけられ、違うの？格好が紛らわしいよ。もう逃げんじゃねえよ。お前も大変だな。やめてお兄ちゃん。いや、そんなことはどうでもいい。あ、そうですか。何言ってるんですか。どうなるんだ。よろしく頼ます。よろしくお願いします。白豚さん、美人になるのはちょっと無理のようだね。いや、名前なんて。俺の名前は田所浩二。24歳です。24歳今回が初めてです。
何はともあれ、早速知り合いができました。何かあれば、彼に相談してみてもいいかもしれません。ん？今何でも作って言ったよね。はい。ああ、俺証明してえな。ああ、もうしっこ出ちゃいそう。え、何？俺セックスしてって。おや、まさかこんなところさんで排尿要素かな？キリュウちゃんも排尿力すごそうですし。チャージ満点が。そのみのチンポを舐め合って、長瓶で干潮したりした。一回きりだからね。何度も同じ間違いを起こしてよ。人は過ちを繰り返す。何するか。もうちょっとよくわからないですけど、トイレを遊び場にするという発想は良いですね。セガさんのそういう姿勢は好きです。チャレンジメント。ありがとうございます。いえいえ、お客様。確かに小便器に的みたいなのがあれば、男はそこを狙ってしまいますよね。頭いいんだな。うわー、すげえ。お前すごいな。面白いことになってますね。そこ隠れでしょ。トイレッツ本体は14万ぐらいするらしいですが、ソフトも1万円ぐらいしたらしいですね。こちら14万3千円になっております。14万？どうなんだ。いきますよ。行きますよ、行く。それはごゆっくりお楽しみください。え、楽しそうだね。面白いやつだな、気に入った。というわけで、キリュウちゃんによるトイレッツプレイ始まるよ。トイレ買って、あ、こっち、うん、よし、トイレッツ。まあまあ、そう、焦んないで、我慢しろ。ほら、ぶっ放せ。実況は私、シンコ解説員はミスター大吉と、うねうね、よろしくお願いします。どうなんだどうなんだどうなんだ、じりじりとお互いに間を取っています。先に焦った方が負けですね。戦いは拮抗してきました。このままどこまで行くか、お酒には利尿作用がありますよ。くそ。キリュウちゃんもなかなかの排尿力でしたね。さっきの 600ml 平均よりも多く出てました。おしっこ吸うぞ。あー痛い痛い痛い。はい、ピークの何これ。はい、これは何ですか。おーすっげーな。トイレに行きたいという気持ちを数値化する。これがあればいろいろ助かる人いるんじゃないですか。3千円になっております。お待ちしてます。今日はありがとうございました。じゃあ僕帰ります。といったところで今回は終了です。ご視聴ありがとうございました。次回もよろしくお願いいたします。終わり。